がとうございます。特急来庁42号大阪行きです。電車は前から1号車、2号車の順で一番後ろの車が9号車です。1号車から4号車と8号車、9号車指定席です。1号車はグリーン車です。自由席中本産業5号車、6号車、7号車が自由席です。おタバコ吸いいただけます自由席6号車です。金屋の自由席5号車と7号車が金屋の自由席です。また指定席でおタバコ吸いいただけます車両は2号車です。通路席前面には全て禁煙となっております。あらかじめご了承くださいませ。テレホンカード専用の NTT 電話が3号車前売りにございます。トンネル内3株一部使用できない区間ございます。あらかじめご了承くださいませ。また、お座席での携帯電話のご使用はあらかじめマナーモードに設定の上、通話の際は恐れ入りますが、電気でお願いいたします。終点の大阪までお弁当、お茶、ジュース、コーヒーなどの車内ワゴン販売サービスがございます。準備ができ次第皆様のお席にお伺いいたします。どうぞご利用くださいませ。それではこれから先、泊松駅到着時刻を案内いたします。次は小松です。小松17時32分に着きます。小松を出ますと加賀温泉17時41分、あわら温泉17時53分、福井18時7分、鯖江18時16分、武津18時21分、敦賀18時42分、京都19時38分、新大阪20時3分、終点の大阪には20時7分に着きます。車掌は JR 西日本の中糸竹村です。終点の大阪までご案内いたします。ご用ございましたらお気軽にお申し付けくださいませ。車掌室は3号車と一番後ろ9号車の方にございます。今日は特急大庁42号をご利用くださいましてありがとうございます。次の停車駅は小松です。17時32分に着きます。